波よしピックアップアーティスト。さて、このコーナーではね、今現在日韓で注目すべきアーティストをピックアップしていくコーナーです。今夜はですね、チェ・ソンユンさんをピックアップしようと思います。皆さん、チェ・ソンユンさんといえば、そう、みんなも知っているゴールデンチャイルドのですね、Y 君なんですよね。ゴールデンチャイルドはですね、私の番組、波が波々 K-POP にも何度かね、コメント、インタビュー出演で出演をしてくれておりまして、その時、Y 君はですね、軍隊に行っていたので、ちょっとね、コメントには入っていなかったんですが、この度、本名のチェ・ソンユンでね、イベントが決定いたしましたので、こうして無事に波々にもコメント出演が決定いたしました。嬉しい限りでございます。では、早速、コメント聞いていきましょう。ナミと波々 K-POP お聞きの皆さん、DJ のナミさん、こんにちは。僕はチェ・ソンユンです。이번 2025년 5월 17일, 18일에 플러스 윈홀 오사카에서 팬미팅의 개최가 결정되었습니다. はい、今回2025年5月17日、18日にプラスインホール大阪にてファンミーティングの開催が決定いたしましたといただきました。ありがとうございます。このですね、波々にコメント出演されるのは初めてですよね。チェ・ソンユンさんの魅力はズバリこれだっていうのを教えてください。 저의 매력은 바로 목소리지 않을까라는 생각이 듭니다. 잠깐 저의 솔로곡을 들려드리도록 하겠습니다. 바다를 넘어서 부는 바람에 네가 들려와 멀리 달려서 끝이 보이는 사막의 빈 꽃빛. 感想にだ、ありがとうございます。さあね、そんなソンユンさんですけども、僕の魅力はまさに歌声じゃないかなと思います。少しだけ僕のソロ曲をお届けしたいと思いますということで歌ってくださいました。ライブが楽しみですね。じゃあ次の質問はニナちゃんお願いしようかな。はい、この番組は大阪の番組なのですが、大阪でどこか行ってみたいところや食べたいものはありますか？ 제가 작년 골든차일드 팬콘을 진행을 했었는데요. 그때 멤버들과 그리고 올해 초에 지인과 함께 유니버셜 스튜디오를 방문을 했었습니다. 그때 타보지 못했던 놀이기구들을 다시 한번 타보고 싶고, 가장 먹고 싶은 거는 거기에 있는 추러스 그리고 와규를 꼭 먹고 싶습니다. 去年ゴールデンチャイルドのファンコンをしたのですが、その時にメンバーと、そして今年の初めに知人と一緒にユニバーサルスタジオに訪れました。その時に乗れなかった乗り物たちに乗ってみたいのと、一番食べたいものはそこにあるチュロス、そして和牛を食べたいです。では最後に番組をお聞きの皆様にメッセージをお願いします。나미나미 K-POP 청취자 여러분들, 이번 오사카에서 제가 처음으로 팬미팅을 진행하게 됐는데요. 많이 기다리셨을 오사카 팬분들을 위해서 여러가지 무대 그리고 재밌는 코너들을 준비를 했으니까요. 많이 놀러와 주셨으면 좋겠습니다. 또 스튜디오에 또 놀러가고 싶습니다. 그리고 여러분, 다시 만날 때까지 건강하세요. 미나상 겐키 때 이때 쿠다사이. 이마마데 최성윤 데스. 바이바이.またね。今回大阪で初めてファンミーティングを開催することになったのですが、たくさん待ってくれていた大阪のファンの皆様のために、たくさんのステージと新しいコーナーも準備していますので、たくさん遊びに来ていただけたら嬉しいです。またスタジオにも遊びに行きたいです。皆さんまた会う日まで元気に過ごしてくださいね。今までチェ・ソンユンでした。アンニョン。はい、ありがとうございました。ねえ、ソロとして番組にね、帰ってきてくれて嬉しいなと思います。ではここでチェ・ソンユンさんのコンサート情報をお知らせしますね。All About Yun in 大阪チェ・ソンユン The First Fan Meeting、 こちらですね、5月17日土曜日と18日日曜日、いずれも13時と18時の2回公演で開催されます。会場はプラスインホール大阪。チケットは楽天チケットで好評発売中です。ぜひ皆さん遊びに来てくださいね。私ナミが MC を担当しますよ。それでは
はここで波よし1曲いきましょう。ジェソンユンさんで風なら。그대란 사람 사랑했던 기억은 눈물을 먹고 자라나는 꽃 갈 곳을 몰라 떠다니던 나의 마음은 오늘이 돼서야 이별해 왔죠. 두 정거장 그대 사는 그 거리가 왜 그리 멀어진 건지 우린 마치 세상의 끝과 끝에 있는 것 같아. 그댄 바람이라서 두 손에 잡을 수 없지만 따뜻했던 기억들로 난 하루를 살아가요. 아직 사랑이라서 못다 핀 마음이 남아서 내일로 또 미뤄두어요. 나 그대를 잊는 일. 수백 가지 나를 떠난 이유들을 찾은 채 후회